はい、皆さんおはようございます。今日は22年5月の4日ですかね、連休2日目か。ここは十五島公園というね、素晴らしい、公園なんです。水事遠足もできるしね、素晴らしい公園なんです本当に。まあいつもはね、ここにゴミ箱を設置するんですけども、まだ設置してないんですね。それで、遊びに来た方がね、こう町内のですね、ゴミ箱があるんですけど、この野郎頭くんだ本当にな。ここは町内のゴミ捨て場なんですよ。よいしょ、どこだ、よいしょ。そこへね、ちゃんとこう町内分かって袋にね、有料ゴミに入れてこう投げるんですけど、これだ、これ食べた後のこのゴミをですね、こう町内会のこクソったれこのゴミ箱に入れてやるんだよ。これな、頭にくるんだ本当に。なんで食べたやつをご人に町内会に置くんだろうね、これ。頭きちゃうな、本当にな。本当にどうもなんないの、これ。本当、十五島公園に来てほしくないな、本当にな。マナーのないやつは本当に来てほしくないわ。ここは本当に町内会のゴミ箱ステーションなんだ、これ。バカ野郎。お前らの投げるゴミじゃないんだって。食べたら持っていけっつうの、本当に。頭にくるな、本当にな。また今日も怒りのビデオになっちまった。まあ本当にこれ、ゴミ箱を早く設置してほしいっていうか、ねえ、これいい迷惑なんだ、本当、町内としてはな。今日はこんなもんかな。またお会いしましょう。さよなら。今日はですね、私がゴミ当番なんですよ。それでこれまた分別に分けてね、ゴミとして出さざるを得ないんだ本当にな。人の迷惑考えれって本当にな。